ミューセリカってやっぱりなんかあるんですかね。開幕演出がありましたね。さあこれはこれもやっぱりビットの処理がめんどくさいんじゃないか。いやまあ弾あるし弾あるし弾あるしとか、まあ、セリカの波動拳がね1ヒットなのがね普通に消されてるのがかわいそうですね。あーところは後ろからビームが迫ってきて あんまり硬直はないんだ食らった時の。そうですね硬直はビームはそこまでないです今。フルの次あー消された消されちゃう消えてしまいますね。立ち回り優位は立ち回りはエリサンドミュービット巻いてジャンニシージャンニシーもなんか速くなって緊急受け身可能になってるのがねこの重ねがなかなかいいサジ重ね。さあ6位からビームを絡めて細かいダメージを取っていって気づけば体力1割。あー苦しい。どうすんのこれどうすんのこれどうすんのこれ。ああ狙撃された。やっぱコロコロするしかない。コロコロするしかないんじゃないかな。なんかパナしてコロコロで近づいて強引に行くしかないっていうね。爆発当たってやはりガン逃げ。セリカもなんだかんだ近づかなきゃいけないのでなかなか苦労している。これは一応うまく入れ替えてハイジャンプから拾えないか。あのビームと一緒に当てる感じなのか。ビームのそうですビームの後にジャニシーが当たる感じなのかな。ハイジャンプしてコンボするキャラになったんですね。さあ6位中段中央は次いかない。あれなんかどっかで見たような技なんだけど、まあ、あれ結構めんどくさいですよ。中段下段なんであの距離が遠いと下段が来るからね。 あれそうなの。そう2段目は下段ですよ。まあ、とはいえその距離まで近づくのがちょっと難しいって話なんですけど。さあ下段が取って6位からランスキッシュワンチャンワンチャンしたんだよな。裏回っちゃうんですよね。高いことやろうとすると裏回っちゃうっていうね宿命ですこれは。あー3C 簡単から6C まだあるまだあるまだある。あ苦しい苦しい。ダキャンコロコロがあるコロコロがコロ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 がです。初段では出せないんですよね。どうする苦しい。とりあえずビームに削れないからガードして動けない動けない。さあここは追い詰めて投げは通らない。ここで仕留めたいが小パンから小パン投げ通らない。投げは通らない。時間がどんどん過ぎていってジャンプから体力取った。あ苦しい苦しい。どうすんだよこれ崩せない。さあダメだロードローから無理やりつないでランスキッシュからこれはもう時間がなかった。これはもうダメがダメだダメ。あーこの生セリガ VS ハズマまあ、KC バーサスミツネギコロコロ補正切ってなんだそりゃあ、繋がらない。 2C 刈られて噛まない。やっぱセリカも愛されボディなのかな。とりあえず近づきたいセリカ潮流何も繋がらなかった。コロコロ砂遠距離から攻撃されると結構きつそうですね。死なないさすがに。でもちゃんと候補すれば中央からなんか4000ぐらい取れるんでしょ。セリカもあ、しゃがみくらいか。ジャンシー？ジャンシーでいいよね、あれね。ジャンシー？あれね、ジャンシーの受け身不能時間も結構長いからあれを主軸にして立ち回るしかないんだろうな。ベリアレッジ？コロコロ中断！噛まれる俺結構めんどくさそうだ。勝利そう6ビールで早くしよう。6ビールで拾う。受け身取れない。下段
あー可愛さをアピールしていくも広いね、可愛さに動揺していく。コロコロちょっとあるで、あるで、あとはね、6B でいかに対応できるかだから。勝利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 、いいよ。割と強くない今の。下段、下段あるじゃん、つながる。狭間の 5D をガードしたら、メッセンが確定しそうですよね。あーさすがに無理でしょ。入れ込んでいた中段ガードよく見ていますね。あーあるであるであるであーあーあとあれメッセンが当てるだけ、メッセンが当てるだけだ、メッセンが当てるだけ。今メッセンが確定、あー負けちゃいか、弱すぎ、雑魚なんだけど。キャラ差かな、キャラ差かな。いやしょうがないな、キャラ差は見せすぎちゃったかな。いや苦しいキャラで頑張ってんだけど。自虐が始まるぞ、自虐が。やっぱり、ね、ハザマ使うのはねしょうがないっすよね。難しいからね、しょうがないな。いやー負けちゃうか、負けちゃうか。僕はもうエリさんに頑張ってもらわないとね。チン、あーっと、これはランカップマッチ、ランカップマッチ。さあ先ほど見事な対策を見せたエリさんですが、今度はどうなる。ディオシェイ、ディオシェイ、ジャンニシーか。これがね拾えないのはちょっとね。あ、そうなんだ。まあカウンターだったら拾えるのかな。ノーマルヒットだと受け身取られちゃってましたね。さあビームがやってくるけど、持続が長いとね、持続が長いとね。これね2段目だけ中断ですね。あ、2段目が中断なんだ。2段目だけ中断ですね。あ、なるほど。じゃあ2段目、1段目レピキャン下段とかそういうタクがはかどるんですね。まあそういうタクがはかどるんですけど、そあーとビームが邪魔してノックバックが発生しない。さあジャンプしてから攻めていく、ランスキッシュ、これはランスキッシュで攻めていく。これはどうでしょうね。ビーム当たって、さあビームが難しい、これはうまいぞ、うまくビーム使っていく。爆発から置き攻め飛ばれてしまう。ガード硬直減ったのかなあれ。まあまあ CP からそんな長くなかったんだけど。そうだったっけ。うん、前はね。あーとこれはギリギリバスター間に合って、あとランスキッシュ、つなぐい、ぐいつなぐい。あーひし形強すぎるだろう。美しい、つなぐい、ひし形強え。あの組これは裏からうまく当たったがコンボができない。何かまた変わってるんですかね。ロードだ、これは中段見えない。これは熱波は許されない感じなのかな。さあどうする、ロードローラーだ。勝利、これは半角なんですけどね、モーションがでかくてびっくりするってやつですね。さああとこれはうまく後ろに回って、コンボ難しそうですね。まあ、なんかミュウ結構変わってますね、拾えないことが多い。キャスクを警戒して下がるしかない。さあネガティブがつきそうだが、どうする。これは剣剣だったが、タッチで差し返されて A 指導なので、まあこのくらい。あれ A 指導なんだ今、タッチ A じゃなかった指導が。僕あの技をまだ理解してないんですよね。いやあのゼリカがポコポコやってるのは A なんですよ。え、なんかあれ今あのロボットの方がポーンってやってたけど、うん、ああそれは C か D じゃないかな。まあ俺もちょっと早すぎて見てなかったんですけど。さあ逃げから幅や手出されて、手だ。さあ手出しないぞ、さすがにめんどくさいか。もう一回拾える、タイガー、コブラ、レオパルド。これ D ディール、あーと前提通るですね。まあタイミングの問題かもしれないけど、おレオパルドを中で出せるのは強いですね。そうですね、この中段はやっぱ熱波はダメみたいですね。投げ、コパン投げやっぱり短い、空中投げから。これはランスキッシュ、これは中段ない、しない。メッセンガー D8、 メッセンガー D8、 メッセンガーめんどくさい、メッセンガー、メッセンガー、メッセンガー、あー今かしていく、今かよ、半角ない、半角ない、あー半角がない。はい、勝ったのは KC はタレンチームですね。どうでしょう、知る。
まあ今日はねセリカがいたのでね、まだある程度なんか知らないキャラの補強にはなったんじゃないですかね。さあ飛び込んでいくロードローラー中段、あれ早、あれ結構早くない？あれはそうですね、慣れないと多分見えないですね。なんか下段も一応3周あるんで、あと半角あんの？あの中段半角はなさそうだけど、なんかバリがすると割と距離離れそうだから、うん、半角もキャラによって変わってきそうだよね。いや多分そんな不利じゃないっすよ、マジで。俺の体感だけどね。だベリアルジこれは相打ちしまう。まあ確かにこのゲームさ、中段振ってもなんかノーリスクなこと結構多いからね、うん、まあね、まあそんなドフリ背負ってことはなかなかないですからね。まして有利なものもあるぐらいで頭かな、あれ誰が挑戦しても同じ同じ思てだから中段強いんじゃないの、ボタリスがいるから中段強いんだよこのゲームさあ体力なんだから並んで、だからバーストないのセリカ。しかしラグナガもこれは苦しいか、ワンコ食らったらタッチビーに多分コロコロな勝利、ここは勝利で割り込んで殺しきれない、殺しきれないと判断した。ジャンシー相打ち、おーっと裏回って目線、目線が出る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 、なんか手挙げてましたよセリカ、なタクシー待ってましたよタイヘイタクシー、タクシー待っていく。さてやスパイク、弾弾はセリカの強い、弾はね割といい性能だと思いますよ。投げ持って、これは端だとどのくらいいくんだ、ランスキッシュから、キシがまたランスキッシュ、あ違うこれランスキッシュ、あ結構減る、でちゃんと裏に行くんですね。さあロードローラー使ってしまう、どうする弾、この弾は割と、あーっとゴディッシュ、さあこれはどのくらいだ、まあ、あまり減らない、妥協、妥協した。さあセリカも逃がさない、やはりこれね、あこの勝利アッシュローティル1フレからではないものの無敵がある。さあ 6A 重ねていくか、ここが勝利割り込まれて、さあ試合に戻る、ジャンペイから BBC からラッキキャッシュで拾っていける、死んだパチ DD からしっかり殺しきり、なるほどこの空対空から一応拾えるんですね、ゲージを使えば。さあ BBC から斜めに落ちて昇竜拳、これは投げを選択していた、ジャンペイから D 昇竜投げ抜けられて立ち火、これがねこれはうまい、今回繋がるようになったんでね、ジャンシーから繋がんないの、いや多分今の遅かったのかな。さあこれは無理やり伸ばしていくやつ、立ち火で拾えるのはでかいぞ、3500ロケ中段アレージが投げられてしまう、どうする、だが向こうミスってミスってる、さあグラっております、グラっております、立ち火からキャンセル OD、 これによって DD ボタンから、そうだね、 DK の必殺技から必殺技にキャンセルできる、あ死んだ、あダンシーカウンターからいつものラグナザブラッテッチ、あれ繋がんないんだ 6B から、繋がんないんだね、なんか繋がっても良さそうだけど、ああ繋がりますよね、ヒットかセリカって今何段が最高なの、2段じゃ、2段じゃまだ乗らないでしょ、え、乗るの乗る乗る乗る、え、全一全一全一マジで、あ、全一だから俺負けちゃったんだなよ、え、まあ俺負けちゃったらしょうがないよな、まあキャラパワーもあったとはいえね、よくやったと思うよ、まあ、自称全一対自称全一対自称全一対しょがり全一のリュウさんしょがりに行く、最悪の戦いじゃねえか、最悪のどっちも口だけじゃねえかっていうさあこれランスキッシュ端行く2位から 3C の後も下段があるのがねめんどくさいですね、あとこれは投げ釣り、だから多分ジャンプ D のとかなのかな、画面端はなんかどうしても手を挙げてるセリカの方を見ちゃうんですよねまあそうですね、後ろの変質者見なきゃいけないんですけどあの後ろの変質者動きが早いんですよね、動き早い早い、あれ今完全に、いやちょっと言うのやめとこあの球、球出し方やばいね、いやこいつのね、クラッシュトリガーがマジでねそれにしか見えないんですよあの、股の間からね、あの手をこう突き刺してあのなんか放送コードに引っかかりそうなんだけど艦長艦長じゃないんですけど、あの
たまたま完全にあれチンコビームだったじゃん。いやこれね、セリカのモーションはね結構狙われてますよこれ。狙ってますね、完全に狙ってますね。あとこれは隠るか。あーさすがに。さああれは 6B ですね、対空技 DD から。いやちゃんとよくね、死んだ。そうですね、もう下段がフィニッシュ技は下段がないですからね。 4D が万能ですね。万能なんですよね。まあとはいえ、まあよく見てましたね。まだ稼働初期で技のモーションすら覚えてないはずなんですけど、これ逃げかったでかい。後ろの変質じゃでかい。さあ、はじめいつものコンボで運んで、6C から 6B ハイダー。どうする、逃げから。うわー、これ逃げない。生 6D で同じようなモーションですからね。ほら、やばい、やっぱやばいって。あの球やばいところが出てるよ。やば、あそこあれどこから出てんだよ、マジある球。6B、あの技は強いですね。 6B は強いと思いますね。普通にいい対空だと思います。から昇竜だが当然反撃。あー中断でくらー、言えんか。あー三つ抜きに勝ったのに。あーこの全一弱すぎんだろう。紹介にされてしまった。はい、勝ったのはユネル。B と C で好きだらけやみたいな。おっと、ランタップマッチ。まあね、あのまだ9なんで、9はね、まあ、戦えば出ちゃうってやつですね、はい、でも初段以下のこれだけでもアップだからね。初段以下の人は9になっちゃうんですかね、これ。10段、10段以上は10段になるらしいですけどね。さあ 2D 突っ込んで、空中投げ。テイラーの空中投げはね、範囲が広い上に見切りづらいのでかなり有効な手だと思いますね。さあ 5C、あーっと危ない。さあ 6C 当たらない。 5C かな、これ前だったら外痛いんですけど、なかなかね、ヒット確認ができないのでね。 5C から D を巻いて、安全に安全に、徐々にラインが下がってくるか。ここは何か回していたが、デンジャーがついたのはなぜかテイガー。さあこれは刺されてしまって、これは痛いんじゃないか。当たらない、当たらない。 D をかけなきゃいけない。いやさすがに食らない。磁力がついてなかった。あ、なんかよろ、なんだなんでよろけるんだ、回ってた。さあこれはしゃがみくらい惜しい。だからなんか見づらいですね。だから垂直に落ちてますよね。さあ端から中央に戻ってしまうのか。さあビーム打って、あのなんか下ろし方はかっこいいですね。そうですね、なんかハイジャンプジャニシービームジャニシーみたいな、いいですよね。見た目はかなり、見た目はかなりかっこいい。うん、改善されたんじゃないですか。さあテイガーどうする。あー、ビームが邪魔して、うーん、苦しい。 2D タチで当たらない。どうする、磁力がつかない、苦しい。磁力、ボールもない。どうする。あーですから、ブレイブルーという大きなカテゴリーに比べたら、ガーキャンオーディ西部調査機の王国のお願いをつけるっていう、もう本当に少子化問題高齢化問題、やめろよ。さあこれ落ちない。七外実況じゃねえか。やべ、これ絶対叩かれます。完全に叩かれます。これは野々村実況が。ビーム巻いて、まあこのね、良心的なビームがいいよね。まあね、前削りがないからね。そうそうそう、これ CS2 とか平然と削ってましたからね。うーん、ビーム指導でも平然と痛かったし。さあ6、あー耐えた。だが無情のスカリー、もったいなかったな。やっぱりね、技のあれが変わってるとね、なかなか最初は対応できないですよね。さあどうする、これ駆け降りだが、あー無情に磁力がついてない、磁力がついてないので吸い込めません。もうあのテイガーのオーバードライバー、オーバードライブしたら、ジャンニシーでコレダーが潰れてしまう。あーどうする、ロケ対空から、これはあとコンボミスる。だが体力が少ないぞ。まだある、ゲットビー2回決める勝ちだから。ゲットビー2回決めれば勝ち、確かに。さあ苦しい。どうする、状況を運ぶ、状況を運ぶ。だが、これえ、どうすんのこれ、どうすんのこれ。あー、デンジャー、あかん、あかん、あー、苦しい。ガキャン、だが、ちゃんと受け身を取ってない。ダメだ、無情のバースト。どうする、あー、そういう問題を解決したいがために、俺はね、
おっとこれは手で見たい狭間。夜のスピリットって何なんですかね。なんかやばいオーラしかしないんですけど。拾ってあれでしょ。ただまだ 50% たまらない。これ欲しい。確認できなかった。届かない。ユニフレーム取って、投げ通ってしまう。これは3500か。割と減ってる。投げ通って、さすがに、おっともったいない。更新指導画面端に入ったら結構痛そうだけどね。中段拾えない。これはあえて拾わなかったか。メッセンがバランス渡るず。あー腹蹴りが入った。あの不意の 5B やっぱ強いですね。立ち回りで投げ抜ける。独身かあ、これは痛い。裏回り、あそういうこと。拾いミスってるけど、おおうまい。どうだこれは痛いのか。勝ち盤刻んでとりあえず落とす。ガーキャン、さすがに、あーこれ美味しい。死んだ。あーこれは一番ひどいパターン。これはまだあるで。あ死んだんじゃないか。これは終わらせますよ。長い。え長くない。オーバードライブ長くない。あれこれ、あ生オーディ伸びたんだ前キャラ。あれやばいな。はい、では今日の大会は、結果として引き分けで終了となりました。まあ、ちょっとこの盛り上がらない感じで、いや申し訳ないんですけど、はい今日は引き分けで終わります。来て来ていただいて本当にありがとうございます。皆さんあの今日あの大会初めての初日なんですけど来ていただいてありがとうございました。今日の大会はじゃあこれで終了となります。皆さんお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、本当すいません。野々村実況できなかった。